を背負って立つということで、すごく緊張してて、もう朝からどうしようってすごい思ってたんですけど、ステージに立ってみるともういつもより何倍も体が軽くて、センターっていう場所に立っただけでもう体も心も本当になんか血が騒ぐというか、生き生きとしてすごいエネルギーが湧いてきて、すごいセンターっていう場所が不思議な場所だなと思いました。すごい楽しかったです。
さん の学園祭のライブに初めて出させてもらったんですけども、本当に初めて東大にも来たのですごいびっくりしてて、広さとかたくさんの人がいて、少しでも私たちのことを知ってもらえたら本当に嬉しいです。すごい楽しかったです。ありがとうございます。